えらい濁ってるけど釣れるんでしょうか。よろしくお願いします。虫がすごいな。お、キツネキツネキツネいます。びっくりするね。あ、びっくりした。いきなりバックラッシュ。あ、釣るのかな。さあ行くぞ。お、ヒットヒットヒットしてた。ヒットヒット。釣れるんですね。ああ、もげちゃった。もげたとか残念。よし、取れたよ。ちびあめさん来ました。ありがとう。ありがとう。はい、来た。うい。うい。人。やっぱり草の下いた。Thank you。出た。割れた。割れました。ヒット。ちっちゃいのヒット。アメマスさんでございます。うわ、なんか供給しないんだな。よし、来た。出た。今日一じゃないこれ。おお、来てた。出た。ああ、取れた。よし、ああ、ダメだ。来たー。来ました。しかもいい肩が良くなった。お、ヒット。シャットのダウン釣り。アメちゃんです。ちょっと
ジョイントやってみます。 J7 フローティングですね。お、なんか釣れたしよう。すげえ釣れた釣れた。もう下流にいちゃうからちょっとね厳しい。ジョイントで釣れました。いい人、タムさんジョイント面白いかも。はい。Thank you。そう。おお。あ、これも結構いい大きいんでしょ。そう。ジョイントなると硬いかもしれないね。あ、抜けた。ありがとう。あ、いるいるいる。いいのいるいるいるよ。いや、ここむずいな。来た。うお、やばい、巻かれてる巻かれてる。どうしますこれ。どうします。ここを通っちゃってんだ。はい、いや結構いいサイズっすよこれ。なんまる巻きついちゃってる。だけど結構な感じ。よしと。よしと。
ああ、これもいいサイズですよ。ああ、さよなら。